はい、こんにちは。日本改革と靴沢です。ラム嬢様、ヒロンジ様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただきまして誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金に活用させていただきたいと思います。今日は暑いですね。ついさっき我慢できずに冷房かけてしまいました。頑張って換気扇で窓を開けて過ごしてたんですけども、なんかムシムシして、かといって言えば6月ですから雨降った日なんかは暖房必要なぐらい冷え込む日もありまして、皆様も体の調子壊さないように、崩さないようにご注意ください。講談社グループの公文社フラッシュ、増税増税また増税と、特集記事、少子化対策の原資として社会保険料1万円値上げ、23年で終わるはずだった復興税年間1000円を森林、復興税と名前を変えて継続、森林環境税だなこれ、再エネ賦課金を年間1万円値上げ、電気料金への補助金を6月から廃止、これも税金の還元減らすってことで増税ですね。一回こっきりの定額減税4万円は事務負担増大と配布コストで現場が悲鳴と、つらつらと書いておりました。世論です。異次元の増税、増税万歳、岸田さんありがとう。これで少子化も加速。因縁つけて金ばっかり取りに来るヤクザみたい。増税と行政サービス低下がセット。なんでこんなに増税好きなの。そんなことしてから子供増えないのに。増税メガネだから増税して当然。子育て、支援金がほんま腹立つ。政治家官僚経団連の公金中中のために増税続ける気違い。海外にばらまくときには財源なんか一切問題にならんのにね。自民党支持者、所得税増税してない、増税してないっていいんですけど、所得税は増税してないですけど、いやいや実質税負担率が上がったら増税と同じでしょ。何も言われずに強制で取ってかれる金増えたら同じでしょ。社会保険料だって保険税だし、再エネ賦課金だって再エネ税だしね。共産党のですね、小中学校給食無償化であるとか、小中学生の保険料無償化要求っていうのは結局はですね、増税してくれって言ってるも同然なんですよね。あれしてくれ、これしてくれは増税してくれと一緒。だって何でも金かかることなんだもん。共産党は税金払ってなくて、人からもらうのは大好きっていうですね、こじき精神が染みついてる層が支持者だから、それが受けるんでしょうね。これは令和も一緒ですけれども、増税メガネと自民党はそのうち呼吸したら徴収する酸素税であるとか、水飲んだら徴収する飲水税とかも始めそうな勢いですね。あとトイレ、で水流したら徴収する排便税とかも取り出しそう。そんな中青春を過ごす若者が本当に気の毒で気の毒でなりませんよ。我々50代が20代の頃の実質税負担率 35% でした。今は 47.5%、 1.5 倍ぐらいになってる。確実に若者が苦しくなってる、貧しくなってる。我々の親世代の70代、後半の青春はですね 25% でもっと楽でした。学生運動やってる頃、そんなね、比較的楽な青春を過ごした我々おっさん、じいさんが若者にですね、もっと将来に希望を持ってるであるとか、もっと結婚して子供を産んでなんてとっても言えませんよね。人口減少はしゃあないと諦めて、それに伴うですね、ショックを小さくするよう努力するのが現実的ですかね。もうしゃあないっつって、過疎化しゃあない、人口減少しゃあない、学校がバタバタ並行になるしゃあない、だって今までそれでやってきたんでしょうね。出生数 1.20 過去最少について、林ウミガメ官房長官、危機的状況、今後6年程度が最後のチャンスと考えている。6年の根拠なんなん。だが予定していることは児童手当の拡充であるとか、子育て世帯支援など従来通りの方策を披露しておりました。ダメだこれ、抜本的になんか変えないと、変わらないと思うけれども、世論です。もう終わってんだよ。何回目のラストチャンス。最後のチャンスは数十年前に終わってる。日本経済を引っ張ってきた中間層を消費税でいじめまくってたらこうなるわ。
女性を安い労働力として使ったのが元凶ですよ。どの先進国も解決できてないんだぞ。社会で輝きながら子供も産めて、女性に負担かけすぎなんだわ。これは私もそう思う。6年後は引退してるから俺は知らねえってが、少子化対策担当大臣ポストができてから30年経ってんだぞ。いや、お前らがわざと少子化にしているとしか思えない。30年間何やってきたんだ自民党は。少子化対策担当大臣なんてポスト設置して30年間何やってきたんだ自民党は。団塊世代の子供ら世代の団塊ジュニア世代、今50代半ば、数が多いがバブルで浮かれたのと、シティでアーバンな働く女性をかっこよく見せるトレンディードラマを見せられて結婚せんかったんですわ。 あとバブルでですね、男に求める条件が上がっちゃってね、あの参考なんつって、高身長、高学歴、高収入、参考、これもあの死後なんですけれども、結果、団塊ジュニア世代は発生しなかった。ぴょーんとですね、あの突出して多い団塊ジュニア世代なんですけど、それのあの25年後ぐらいにぴょーんと現れるはずの団塊ジュニア世代がなかった。不自然なんですよ。それはこの時点で手遅れなんですよね。しかもその頃よりもですね、実質税負担率上がりまくってるしね。6年がラストチャンスってそれの根拠なんなんだってね。2030年で敵と区切ってないんですかね。林海亀や自民党議員全員ですね、2030年のことなんか俺は知らねえって言ってない、敵と言ってない。ラストチャンスにやることはですね、金ばらまきなすだもんな、終わってるな。もしかしてこれもあの増税の布石ね、観測気球の可能性もありますね。ばらまき示唆してですね、反発が強かったら取りやめる的なね。男女共同参画を言いますにやめて、その予算10兆円を減税するぐらいの抜本的なことをやらないと子供増えないよ。あとね、あの男女共同参画が少子化の敵だわ、少子化の敵じゃなくて少子化の元凶だわって言い出してですね、それやめようとした政治家は多分殺される。コラボどころでない利権がすごい男女共同参画、どの市やどの区にも男女共同参画センターとかですね、男女平等センターみたいな箱物あって予算がすごい。あと公金中注してる団体もすごい多い。コラボの日じゃない。個人的にはですね、子供の面倒をみんなで見るサザエさん型家庭を増やす政策がいいんじゃないかな、思っております。核家族じゃなくて大家族思考っていうかね、つまり同一世帯で、多ければ住んでる同一世帯の数が多ければ税金を優遇すとかさ、まあこれもですね、米の値段上がってですね、米農家が家が継ぐべき立派な家業に再起するとかないとサザエさん型家庭も厳しいんですけどね。まあ異論は認めます。サザエさん型家庭、婿取りがいい、婿取りが、婿取りがいいよ、婿取りが。だってさ、他人嫁に弱った体面倒見てもらうとか嫌じゃん。だったら娘の方がいいでしょ。あと婿取りだったらどうせ男は外で働いて家にあんましいないんだから、婿取りがいいよ。大阪商人なんか江戸時代のね、息子に店継がせなかったって言うんですよね。息子をボンクラだと店が傾くから、娘に優秀な店員とか優秀な男を見繕ってきて婿取りしてそれに継がせたというんですよね。なかなか賢いなって思うんですけどね。あと生存競争が激しい暴力団の組なんかもまあまあ優秀な人が後継ぎますよね。出ないとたちまち滅びちゃいますからね。だ婿取りがいいんじゃないのかなって私は思いますけれども、男系維持は皇室だけでいいよ。我々下々は女系維持でいいよ。そんな女系だってミトコンドリアっていうのが同一のものが、ミトコンドリア DNA が同一のものが母から娘から孫娘に引き継がれるんだから、
ああもうあの皇室以外の下々は男系じゃなくて女系でいいよって、思ってるんですけどね。異論は認めます。日経新聞が読者対象に少子化対策案を募集。1位は学費無償化 47% 以下、年少扶養控除復活 46% 保育園就労要件撤廃 38% 公立学校の質上げ 30%、同意なき転勤禁止 26% 子育て世帯の公営住宅無償化 23% などなどでした。これあの公立学校の質上げは私立に行かせなくても質の高い教育を安い授業料で受けられるようにしろよっていうことで、まあマイルド学費無償化の、変形みたいな感じでしょうかね。金に関する対策とあるなのは対象が日経読者だからですかね。世論です。途上国は少子化になってないんだから金の問題ではないのでは。まず結婚させないと無理だろ。もう22歳まで親元離して全寮制で教育したら、それだとあの情緒教育っていうか、親の愛情知らないとまずいんじゃないのかなって思います。小さい頃若者の所得を増やす政策が必要。結婚しないのが問題で結婚している人は2人3人産んでるよ。大卒じゃなくても楽に生きていける社会が必要。大学に行くのは5割程度で後の人は関係ないだろう。回答者は日経読者なんでほぼ大卒正社員、ほぼ大卒経営者と思われます。だからこういう回答の傾向になったんでしょうね。学費無償化が1位、大卒でなくても楽に生きれる社会。50年前は大学卒業するだけで博士扱いだったんじゃないの、知らんけど。岡田敏夫さん、ネットのおかげでペーパーテストの実力イコール学歴の価値は今後どんどん下がっていくそうであります。東大出てなくてもですね、株投資だの、ネットでね、自宅にいながら株投資できる。絵とか音楽などの芸術の才能をですね、お金に変換できるようになってきたから、ココナラってサイトもありますのね。声優さんもですね、アナウンスの、あの請負いもやってるし、何でもあった結構というのがその理由ですけれども、今まであのお金を得ようとしたらペーパーテストを頑張って学歴しか、お金にならなかったんだけど、これからはそうではない。だから学歴の価値は下がっていくっていう、そうなんですけど、営業職とかそういえば学歴関係ないんじゃないかなって私は思うんですよね。異論は認めます。地頭いい子だったらですね、16歳、中卒でもですね営業職できるんじゃないの、十分。異論は認めます。営業によりますけどね、あの飛び込み営業とかはちょっとあのかわいそうですけど、会社と会社の間をつなぐ営業とであるとか、B2B、ビジネス to ビジネスの営業なんかできんじゃねえの、地頭よければ。16歳の男の子や女の子がですね、動物病院の、 あの薬とかの営業担当になったら、私なんかあの面濃くて買っちゃいますけどね、孫みてえなんですって。実は子育て世帯は2人3人と育児してて、その数は昭和の頃とさほど変わっておりません。婚姻数、昨年の婚姻数が47万組で過去最少だったそうであります。実質税負担率が重くのしかかってて、若い方々が結婚する気にならないんですよ。あとあの SNS の普及で格差が可視化されたっていうかね、あこの人こういう人ああいう人、レベルで言ったらこのぐらいってステータスが丸分かりになってない SNS でこれが少子化の原因なのは間違いないんですけれども、まあ、実質税負担ですね。結婚しない人に結婚しろっていうのは、しろしろっていうのは酷です。結婚しろしろ、結婚しない人、結婚できない、あるいはしない人、気が向かない人に結婚しろしろっていうのは酷であります。東京都が運営する婚活マッチングアプリを開発したそうなんですけど、全くのお門違い、税金の無駄遣い。都営アプリはですね、独身証明書、戸籍謄本、所得証明書、住民票の提出が必要で、結婚相談所並みの厳しさらしいんですよね。誰も気軽に利用できなくて廃れるよね。役人にこういうのを考えさせちゃダメなんですよ。あの与えられた予算を消費すればいい、与えられた予算を消費、使い切らないとサボってるって思われるって、まあ使えばいいって楽な道に流れんですから、役人は。なのであの子育て世代にですね、4人5人と
産んでもらえるような政策が、まあ、少子化対策に効率的ではないかなって最近思っております。理論は認めます。1人目300万円、2人目500万円、3人目800万円、4人目1000万円あげちゃいますとかね、産んだらもちろん日本人限定で、日本に日本人増やしたいのであって外国人増やしたいのでは絶対ないですからね、まあまあ、 抜本的なことを全く自民党が考えてない、勝手に何の根拠もなくあと6年がラストチャンスとか言ってまだチャンスがあるかのような詐欺言ってるっていう話でしたね。今日の単身です。衆院選参拝を受け小泉進次郎、2009年の時より怖い、呆れて何も言ってもらえない。2009年の時は何か言ってもらえたのか、政権交代直前の2009年8月の政党支持率、自民 30%、民主 32% で政権交代が起きました。今は自民 24% で政権交代前より低いんですけど、立憲が5から8% の低たらく、正体がバレて、元からひどかった正体がバレて、立憲がこの低たらくなんで、自民党安泰、これならもっと増税できるね、全くもって自民党以外の論外、選択肢がない、我が国の最大の悲劇。維新も万博でやらかしてるしな、マシな国家間ちょっと分かってるのが馬場さんぐらいしかいない、馬場さんですら万全に分かってんな、いうのではない、万全に分かってんな、いう人を数えるほどしかいなくないですか。高市さんとか山田博さんとか青山さんとか小野田君さんとか杉田水脈さんとか、そのぐらいしかいない、数人じゃない、万全に分かってるって思えるの。自民党だってはっきり言って赤点なのにさ、それ以下なんだよね。どれが飲んで被害が少ない毒薬か選ぶ選挙になってますよね。外国の焦点、日本人は陽性、何が悪かったか言わずにいつの間にかいなくなる。外国人客だとクレーム、文句言う、悪口言うが、日本人はただただその店に行かなくなる、消える、いつの間にか消えてしまう、妖精のようだ。ジャパニーズイズライクアフェアリーとかいうのかな。中共のいる河野太郎が自民党に連れてきたエリ・アルフィア主義、私のルーツは中国でなく東トルキチスタンです、また北九州で生まれ日本国籍のみ所有しております。お前中国人だろっていう批判に反論しておりました。東トルキスタンですね、ウイグル自治区を指す言葉です。ウイグル自治区にいる人間は今中国籍なんだから中国人だろうが、なので帰還前の国籍は中国で何の反論にもなってないですね。なんでウイグルって言いたくなくて東トルキスタンと言い換えたのかは不明であります。中共に何らかの遠慮か忖度したんでしょうか。日本国籍持ってませんって、日本は二重国籍認めてないんだから帰化したら当然だろう。日本、中国、台湾、韓国の国籍を所有していると噂の、それで未だにそれ否定できてないソビエト連邦が異常なだけで、何でもかんでも差別差別ってわめくその姿勢が批判されてんですよ。日本人の地位一滴も入ってなくてもですね、どっから来たんか全然わかんない人間でもですね、小野田君さんみたいに分かってる言動してたら批判もされねえんだわね。この人相当頭悪いっすね。何でもかんでも差別差別って言うから、文句言われてるだけで、河野太郎どっからこんなバカするってきたんでしょうね。中国共産党の紹介ですかね、こいつを自民党に潜り込ませる、言われてさ、2023年4月から2024年3月のテレビ視聴率発表、全局が前年度より減少、 NHK 含む全局再開なのは昨年に引き続きフジテレビと、我が道を行くテレビ東京にも抜かれたフジに未来ないっすね。バレーボールの試合があってですね、今日、それが 8% でそれが今日の視聴率1位だったんだって。他もっと低いみたいですね。30年前は視聴率一桁が続くと打ち切り対象になってたんですけど、ワイドショーなんか 2%、3% でも継続しているのがザラでしてね。視聴率ってそういえばどういう計算してるんでしょうね。昔よりも視聴率、視聴者母数が減ってるはずなんだから、電源ついてるテレビ、テレビ見られてるテレビを感知してそれを母数とする、
が視聴率なのか、それともあのテレビが全国で何千万台あっからあると推測されるから、それがボスなんだが、いまいちわかんないですね。視聴率よりもよ、この番組は何万人見ましたっていう方がわかりやすいんじゃないですかね。改善を希望いたします。不動産事業で本業の赤字を補填できないフジテレビ、TBS なんかあの赤坂にいっぱい土地持ってて、あとあの朝日新聞なんかも有楽町とかにあの不動産持ってて、本業の赤字を補填できるんですけど、フジテレビはそういうのないから一番先に倒産するんですかね。視聴率最下位続いてね、私が生きてるうちにフジ倒産の地獄絵図が見たいです。ひろゆきさん、テレビ現場のスタッフが優秀なんで、悪いのはバカな経営陣、どんどん赤字になってバカ経営陣が総督下になれば横になるんじゃないんですかって、言ってましたけれども、バカ経営陣の後釜はですね、そいつらバカが育った新バカがやっぱりなるんで、やっぱりダメなんじゃないかって思っております。政治資金パーティー自体を悪とし全面禁止を提唱した立憲民主党、自分たちはパーティーで大儲けしておりました。幹部連中それぞれのパーティー利益率、パーティーを開くためにどんだけ支出して、売上がどんなだったか、泉健太 94.2% ボロい、岡田和也 94.1% ボロい、鬼木誠キキって読むのかな、わかんねえ 97.4%、この人労働組合の出身で、あのパーティーなんか開かずとも、パーティーやったことにしてパー券だけ売ってないか、会場借りないでパー券販売だけしてないかこいつら、綺麗事言って自分らの情報言って相変わらずですね。だから自民党があの政権交代直前以下の支持率になっても脅かされることなく安泰なんすよ、こいつらのせい。イタリアン料理店、パスタがラーメンに比べて高い高いとよく言われますけど、女性客は平気で2時間ぐらいおられるんですよ。5分で食べて退店してくれたらもっと安くできます。女性客でなくても平気で2時間ぐらいおるんじゃないの、いっぱい注文したら。一理あるんですけど、2時間居座るためにはよ、パスタ一皿で2時間居座るのはちょっとあの難しい。他にも何なのかんだの頼むんで、あのそっちの方の儲けもあるんじゃないですか。ラーメンより高くてもですね、それが売れてるなら客個人の選択なんで文句ないですよ。1500円のラーメンだってね、あのそれでも食べたいってもんなら高いってあの文句言いませんよ。東京都昭島市コンビニで万引きを指摘された無職の韓国人18歳が店員を刃物で脅し自転車で逃走したが、その後交番に出頭し逮捕と。優しい産経新聞、名前を載せず、これもしかしてあの示談ってなって不起訴になるから載せないのかわかんないですけど、減刑が考慮される自首っていうのはですね、自首は事件発覚前、あここに死体があるとかの前に、出頭することで、この場合はあの自主と言わないみたいであります。なんで無職の韓国人が日本に存在できるんだ、仕送りが足りずって言ってたんで、留学生だろうでしょうかね。なんで嫌いな国に留学するんだか全然わかんないです。全くの謎であります。また昨日に引き続き、昨日はなんかあの持ってる空き缶が爆発したっつって、外国人が逮捕され、川崎駅で刃物を2本所持した韓国人呉翔光、朝原翔光か、55歳を銃刀法違反で逮捕。局員に日本人はいないと言われるフジテレビが珍しく本名と国籍を報道しておりました。普段は通名で生活してて本名を知る人がいないんで、少ないんで、呉翔光っていう名前知る人が少ないんで、本名を報道した方がその後の生活に支障ない影響ないって判断したんでしょうかね、フジテレビは。私はあのテレビ朝日の株主総会に行ったこともありまして、その昔ですね、殺人事件の被害者女性を通名だけで報道しててですね、あ変わってんだけど、犯人本名の報道しないの、通名だけで報道してまるで日本人かと思わせるのはいつものことだけど、被害者を通名報道するのは珍しいなと思って、それについてですね、
通名と合わせて本名も報道しなくちゃその方の知り合いに伝わんないんじゃないのって株主総会に出席して、経営陣詰めたことがあります。私、専務だか常務だかですね、世間に通ってる方の名前を報道しましたって言い訳してたんですけど、それじゃますます本名も報道しなくちゃ被害者の親戚とかその通名を知らない本名しか知らない人亡くなったこと分かんないんじゃないってさらに詰めたら言葉に詰まっておりました。テレビ朝日は経営陣はひろゆきさんの言う通りバカばっかりでした。ああ何言ってんだっていう話。というわけで、ラストチャンスとか少子化対策ラストチャンスとか言ってますけど、まるでチャンスがあるかのように少子化担当大臣を置いて30年お前ら何やってたん、男女共同参画やめろって言い出したら多分その人殺される。チャンネル登録よろしくお願いしますというお話でした。よろしくお願いします。デトックスジャパン。